で、手を上に向ける。手こうだ。手下じゃなくて手を上に向ける。手を上に向ける。ほっぺたで。手ほっぺた。そう。ここからひねって取る。ひねって取る。オッケー。ひねって。はい、やってみて。はい、ボール落としてひねって取る。はい、ゴーゴーゴー。ワンバウンドしてから、バウンドしてから、バウンドしてから。はい、10回できたらグローブつけてやってみて。グローブつけてやってみて。